よちんのビートルズ・ゴー・ゴー。はい、始まりました、よちんのビートルズ・ゴー・ゴー、2015年7月号、 DJ のよちんです。どうぞよろしく。6月はやっぱりあちらこちらでポール・マッカートニーバースデーイベントが開催されていたようですね。さすがは生きているファブ。73歳になった今も精力的にツアーをしているなんて、鉄人を超えて神ですよね。もうね、いつまでも現役でファンを楽しませてくれることを心から望みます。僕もキャバンクラブ大阪で開催されたポールバースデーイベントに出演してきましたが、来日直後の熱気さながら本当にたくさんのバンドやお客さんがポールのバースデーを盛大にお祝いしていました。盛り上がりましたよ。さて、今回のよちんのビートルズ・ゴー・ゴーでは久しぶりにそのキャバンクラブ大阪のハウスバンドの演奏をお聴きいただこうと思います。キャバンクラブ大阪といえば日本国内のビートルズ専門ライブハウスの中でも特に老舗のお店。大阪市北区戸賀野町にお店を構えて今年でなんと33年目を迎えられました。イギリスのパブ風の落ち着いた雰囲気の店内では毎週月曜から土曜まで毎晩ビートルズナンバーの生演奏がお楽しみいただけます。今年4月21日の京セラドーム大阪の公演日にはかつてないぐらいの盛り上がりだったそうですよ。さて、そんなキャバンクラブ大阪のハウスバンド、今回はどんな演奏を聴かせてくれるでしょうか。最後までお楽しみに。それでは参りましょう。 We love Beatles。 それではここで強力なタイアップパートナー、ビートルズマガジンをご紹介。ビートルズマガジン、ビートルズ関連ニュースは毎日24時間音源やビデオ、レアな写真や彼らの最新情報など数多く更新しています。さあ、あなたも彼らのページにアクセスしてみてください。ビートルズマガジンはビートルズファンのための最高の情報発信ニュースです。世界中になんと3500万人を超える読者を持つ強力なタイアップパートナー、ビートルズマガジンをご紹介したところで、今回はまずビートルズが主演して制作された2本目の映画ヘルプから1曲お届けしましょう。本作は1965年8月6日に発売された5枚目のイギリス版公式オリジナルアルバム、4人はアイドルの A 面6曲目に収録されていた曲。実質的にはジョンの作品で、リードボーカルももちろんジョン。映画ヘルプの中でレコーディングシーンがあり、その際に歌われている作品で、邦題は恋のアドバイス。コーラスワークの素晴らしい曲の一つで、ポールとジョージがジョンのメインボーカルの後を追うように5度3度の和音で歌うハーモニーと、サビの前半では3人での三重唱が曲の全体を引き締めています。間奏の部分でもポール・ジョージのコーラスがギターソロに絡むように繰り返されているというコリオ。しかも曲の途中で4回も転調していることも当時としては斬新なアレンジでした。レコーディングでは後からポールのピアノとリンゴのボンゴがオーバーダビングされています。お届けする曲はキャバンクラブ大阪のハウスバンドの演奏で You Gonna Lose A Girl です。 Here we go。 You're gonna lose that girl. If you don't turn out, why?
キャバンクラブ大阪のハウスバンドの演奏で You Gonna Lose That Girl をお送りしました。何でも九州大分県にビートルズファンの度肝を抜く新名所ができるというニュースが飛び込んできました。その名はザ・ビートルズ・ミュージアムで、その内容なんですが、何でもビートルズのメンバー4人の衣装、ジョン・レノン愛用のピアノや、ビートルズが1966年に来日した時にジョンが着ていたハッピーレコーディング機器など約2500点を展示する予定なんだそうです。運営は関東を中心に高齢者施設を展開する千賀グループなんだそうで、日本でのビートルズ関連の権利を管理する東京のプロデュースセンターと展示品に関する貸与契約を正式に結んだんだそう。大分県の中津市にビートルズ来日の50周年に間に合わすよう年内オープンを目指すそうです。なぜに大分県中津市にと疑問に思ったりしそうなんですが、その理由については、大分県中津市が英語教育に力を入れた慶応義塾創設者の福沢諭吉の出身地だからなんだそうです。プロデュースセンターによると、ビートルズの全メンバーに関連する国内の常設展示というのは初めてとのこと。ちなみに場所は JR 中津駅近くに開設予定とのことです。新名所完成が待ち遠しいですね。それでは今回2曲目の音源をご紹介しましょう。1967年11月にビートルズが発表した16枚目のオリジナルシングル曲で、アルバムマジカルミステリーツアー B 面の1曲目に収録されていました。実質的にはポールの楽曲、リードボーカルもポール、コーラスはジョンとジョージが担当。後期のビートルズ作品としては非常にシンプルな楽曲で、歌詞メロディーともに覚えやすく、今なお世界中で愛されている楽曲です。アンサンブルとしてはビオラが入っていたり、曲のエンディングでは遊び心あふれるアドリブ演奏が聴けたりする曲。ちなみに B 面はジョンの作品の I am the Walrus でした。この頃はビートルズとしてのツアー活動を休止し、スタジオでの制作に勤しんでいた頃で、ビートルズはこの曲のプロモーション映像を制作し、ツアーに出る代わりに世界に向けて配信していました。ポールの発案で制作された映画マジカルミステリーツアーの撮影同様、この曲のプロモーション映像の監督ももちろんポールで、メンバーそれぞれが様々な衣装で演奏したり、ハワイアンスタイルの女性が踊ったり、ジョンが怪しげなダンスを踊ったりふざけたりして、非常に楽しい作りの映像だったんですが、当時のイギリスでは口パク演奏の放送は禁止されており、残念ながら本家本元のイギリス国内では放送されなかったとのこと。アメリカの人気番組エド・サリバンショーなどでは無事に放映されていましたけどね。この曲のエンディングの部分で女性ダンサーとビートルズが一緒に踊りながら歌っている歌詞、ちょっと聞き取りにくいんですが、実はヘーラーヘーバーアローハーと歌っているってご存知でしたか。2002年の来日時に1曲目で演奏してくれたこの曲、キャバンクラブ大阪のハウスバンドの演奏でお聴きください。曲はハローグッバイです。 Here we go!Say goodbye, and I say hello. Hello, hello. I don't know why you say.
キャバンクラブ大阪ハウスバンドの演奏でハローグッバイお送りしました。ここで皆さんにお知らせです。私ヨッチンですが、9月にまたまたリバプール行きが決定いたしました。今回も本場リバプールのキャバンクラブでたっぷり演奏してまいります。日程は9月18日出発で帰国は24日の予定。滞在期間中すでに連日演奏スケジュールを組んでくれていますので、今回も頑張ってきますね。応援よろしくお願いします。もちろん番組の取材もしっかりやってきますので、そちらもお楽しみに。 Here we go! もエンディングテーマは僕の相方テッセイが歌う I Need You をお聴きいただいております。さて今回のビートルズ・ザ・ゴーゴーいかがだったでしょうか。番組への皆様からのご意見ご感想リクエストやバンドユニット紹介音源のご提供はもちろん、ビートルズマガジンへのご意見メッセージもお待ちしております。楽しい内容はもちろん番組内でご紹介させていただきます。なお今この番組では番組スポンサーも同時募集しております。詳しくはお気軽にお問い合わせください。 NPO 法人高槻ブロードキャストのホームページ URL は http://www.tb171.net/ページ内にありますお問い合わせボタンをクリックし、お問い合わせフォームにご記入送信してください。よちんのビートルズ・ザ・ゴーゴー、今回はここまで。また次回をお楽しみに。 See you next time. Bye bye.